ずは最初、こちら立命館大が国際交流特化の学生寮を設置と、学生寮の在り方を変える新たな取り組みだそうです。まず VTR をご覧ください。立命館大学の大阪茨城キャンパスに開設された国際交流拠点脇林記念館、今年4月に新設されたグローバル教養学部に籍を置く日本人学生と外国人留学生らが入居する国際寮としての機能が備えられています。館内には四季折々の花や植物が鑑賞できる本格的な日本庭園のほか、コンサートや研究発表などにも利用できる能舞台、さらに茶道や書道、いけばななどで活用される浦仙家監修の茶室など、至る所に日本文化に触れることができる仕掛けが用意されています。グローバル教養学部は英語による高度な教育プログラムが課せられるため、随所に日本文化に触れる機能を設け、同居する留学生らとのコミュニケーションを活発化させることで、学生らは生活すべてを学びの場として過ごすことができます。しっかり日本のことを知って学んで体験して、母国に帰っていただいて活躍してもらいたいなという、世界で幅広く活躍してもらいたいなというふうに思っております。能舞台まで設置されているよう、非常に画期的だと思います。